ピンポン。ポイポイ。ポイポイ。チャンネル登録してね。やあ、ベイビーシャーク。みんな、こんにちは。あれ？ウサギとカラフルな卵が見えるね。何か特別な日なのかな？そっか、今日はイースターか。ベイビーシャークがイースターの卵を配りたいみたいだよ。みんな、ベイビーシャークと一緒に卵を飾るのを手伝おう。どの色にしようかな。いいね、オレンジを使おう。さて、どんな形を描こうかな。丸い泡の形を描いたね。いいね、ベイビーシャーク。あれ、卵が突然飛んでいったよ。早く急いで見つけに行こう。探そう、トゥルルルル。探そう、トゥルルルル。見つけた、トゥルルルル。見つけた。オレンジ色の泡模様の卵を3つ見つけたよ。次はどの色の卵を使おうかな。紫？いいね。みんな、今度はハートの模様を使ってみよう。うわあ、このハートがあると卵がとっても可愛く見えるね。あれ、卵がまた飛んでいったみたいだね。早くみんなで探そう。探そう、トゥルルルル。探そう、トゥルルルル。見つけた、トゥルルルル。見つけた。いいね、紫色のハート模様の卵を3つ見つけたよ。みんな、お疲れ様。卵を緑に塗ってみる？みんな、この卵はベイビーシャークに任せてみよう。ベイビーシャーク、どんな模様を描くの？うわあ、緑の卵にはストライプが入ったね。今度は卵はどこへ行ったんだろう。さあ、行こう。探そう、トゥルルルル。探そう、トゥルルルル。見つけた、トゥルルルル。見つけた。緑色ストライプの卵が3つ。1つ、2つ、3つ。全部見つけたよ。最後の卵だよ。この卵を飾ったら、やっとみんなに渡すことができるね。あ、今度はベイビーシャークが3つの色を使いたがっているみたいだね。卵はどんな色になるのかな。わあ、この卵、サメの家族みたいだね。ベイビーシャークは黄色、ママシャークはピンク、パパシャークは青。ちょうど彼らと同じ。素晴らしいね、ベイビーシャーク。
さあ、サメの家族の卵を探しに行こう。探そう、トゥルルルル、探そう、トゥルルルル、見つけた、トゥルルルル、見つけた。ベイビーシャークの卵、ママシャークの卵、パパシャークの卵、全部見つけたよ。さて、かわいい卵を配りに行ってみよう。泡模様、チュルルルル、ハート、チュルルルル、ストライプ、チュルルルル、いろんな卵。ベイビーシャーク、みんなを幸せにできたね。とっても偉いわ。またどんな変身ができるのか楽しみだね。ワクワクしちゃう。また会おうね。さようなら。わーい、みんな楽しかった？ピンキッズチャンネル登録してね。 YouTube からピンキッズで検索してね。